翼くん、ドリブルの方向を変えてわざわざ日向くんに立ち向かっていきます。こいつ、どうしても俺を抜く気か。ボールが消えた。おっと、なんと翼くんヒールでボールを浮かした。さあ、そのまま走り込んでボレーシュート。キーパー取れない、ゴール。南葛選手点。翼のやつ、いつの間にあんなテクニックを。ロベルト、あの子本当にうちの翼なの？え？だって、あんなことできるなんて知らなかったんだもん。僕だって驚いてますよ。翼くんのシュートで南葛が先取点を挙げました。しかし、これが小学生のプレーでしょうか。いやー、全く信じられない離れ技です。優勝するのは名和じゃない、俺たち南葛が優勝するよ。何？